皆さんこんにちは、近藤まりえです。片付けコンサルタントで人生がときめく片付けの魔法の著者です。私自身は片付けの研究というのは5歳の時からずっと始めて、小さい頃から片付けについて研究をし続けてきたんですけれども、その時それまでの私の考え方って片付けというと物を捨てることだったんですね。なので、毎日私は学校から帰ってきたら毎日家を片付けるっていうのを趣味にしていたんですけれども、それってもう毎日家の中のいろんなものを捨て続けるっていうのが私の趣味だったんです。でもその時の私はその物に感謝をするという感覚を全く忘れていて、物に対して見るたんびにこれはもう古いんじゃないかとか汚いんじゃないかとか、物のダメなところ探しというか捨てる理由を探している毎日だったんですね。でそんなことをしているうちに私の中でストレスが溜まっていってしまって、ここだけの話お恥ずかしいんですけれども、高校生の時に片付けノイローゼで倒れてしまったことがあるんです。でそのノイローゼで失神をしてしまって、そこから起き上がった時に気づいたのが、私はその時本当に今までの自分の片付け方法は間違っていたんだっていうことに気づいたんです。今まで私は物を見た時に捨てるものを探し続けてきたけれども、大事なのは残すものなんだっていう、そうじゃなくてもう自分が持っているものの中から自分が持っていて幸せになるものとか、自分の心がときめくものを選べばいいんだっていうことに気づいて、だから自分のものを大切にしていくことが大切なんだっていうことに気づいたのがその瞬間だったんです。この片付けにおいて一番大事なポイントというのは、片付けというのをただの家をきれいにするものっていう定義で考えないでほしいんです。片付けをすることによって自分にとって本当に大切なものは何なのかっていうのを見つけるための自分の人生を変える一大プロジェクトだと思って取り組んでみてほしいんです。実際に片付けをすることによってこんまりメソッドではときめくものを選ぶというのがポイントになってくるんですけれども、今自分の家の中にあるもの一つ一つに対して、これは自分が持っていてときめくかとか、持っていて自分は幸せを感じるのかというのを自問自答しながら進めることによって、自分の人生において本当に大事なものは何なのかっていう判断軸っていうのが磨かれていくんですね。なので片付け終わった後に本当に物に対してだけではなくて、例えば仕事上でのいろんな選択だったりとか、人間関係だったり、人生における全ての選択肢の対して自分にとってときめくものは何なのか、そしてそれを選べるようになってくるんです。なので家をきれいにするんでしょっていうのではなくて、これをすることで自分の人生がもっと良くなるんだとか、自分の価値観を見つけるんだっていう風なその前提のもとをやっていくと、その片付けの効果って全く変わっていきます。もちろんときめくっていう言葉自体にあんまりとらわれる必要はなくて、それを持った時に本当に自分の体がすごく嬉しい感じがするかどうかとか、それを持っている自分の未来を想像した時に自分の中が幸せな気持ちが出てくるかどうかっていう感覚を一つ一つものを通じて見ていくっていうのがポイントなんです。やはり神社の空間ってどうして鳥居をくぐった瞬間すごくすっきりした感じがするのかというと、あれはやっぱりああいう場になるようにきちんとお手入れされて常に掃除をされているからなんですね。だから本当に常に私が考えているのは、家の中も全く神社と同じような空間にできるっていうふうに考えているんです。毎日ちゃんと自分が手をかけてお手入れをしてあげたりとか掃除をすることによって、神社と同じくらいパワースポットだったりとか、クリアな感じっていうのを味わえることができるっていうふうに考えているんです。私が一番重視しているのは、そのご本人自体、つまり妹さんの場合ですねが、実際に本人自体が片付けをする気があるかどうかっていうことが一番大事なポイントだと思うんです。私がたくさん片付けられないご家族に悩んでいらっしゃる方と接してきて思うのは、もちろん話してて思うのは、実際その片付けられないご本人自体が別に片付けに悩んでないっていうケースも実は多いんですね。なのでもちろん例えば片付けが得意な人から見たら、あんな空間で大丈夫なのかなとか心配をしてしまうんですけれども、それも本当に自分の
感覚だったりとか、本人が幸せかどうかっていうことが一番大事なので、私がおすすめしたいのは無理に片付けを強要するっていうのではなくて、もし本人が私ちょっとやっぱり片付けたいとかやる気が出てきたっていう風になった時に、こういう方法があるんだよっていう、やっぱりその方法をきちんとお伝えしてみたりっていうのがすごくスムーズにいくポイントだなっていう風に思っています。私はでもとはいえ一応ルールは作っていて、例えば家族で暮らしていて片付けがちょっと苦手な方がいたとしても、その場合は必ず収納場所を区切るっていうルールをきちんと作っていくことが共同生活する上においてすごく大事だと思うんですね。なので、例えばあなたのものはこの部屋に置くみたいな風に明確に場所を区切ってしまうことで、その中であれば例えば多少散らかったとしてもちょっと目をつぶるっていう風な態度で接していった方が、私たちというかこちら側が片付けを強要するよりも、むしろ本人自身が片付けに興味を持ちやすくなるっていうのがある。